ごきげんよう。皆さんいかがお過ごしでしょうか。アイリーンです。英語を教えること、カウンセリング、コーチング、ヒプノセラピーという仕事をしています。YouTube もおかげさまで毎日どうにか楽しく続いています。そうですね。私の YouTube では毎日ワンポイント English ということをお伝えしています。今日はですね、そのワンポイント English 初めての方からだったんですけれども、ご質問いただきました。私はあなたのアドバイスが欲しいんですって英語で何て言うんですかあったんですね。はい、ここで One Point English。私はあなたのアドバイスが欲しいです。I could use your advice と言います。I could use your advice. I could use your advice. 私はあなたのアドバイスが欲しいの。ぜひ使ってくださいね。そして他の方から、アイリーン、雨が降ったら気分が沈むんだけど何かアドバイスをしてっていうのがあったんですね。面白いと思いません？一人の方はアドバイスが欲しいのって英語で何て言うんですか？同じタイミングで全く違う方から私はあなたのアドバイスが欲しいんですって来るんです。何か引き寄せ、本当にそんな感じですね。It's raining, also it is raining season 梅雨になりました。そして今大雨が降ってるところなんですけれども、雨が降ると気持ちが落ち込む。いつも雨が降ると気持ちが落ち込む。私は梅雨だけ鬱なんですけどって言われたんですね。まあ影響ないこともないですね。晴れてたらスカッと爽やかっていう言葉って似合うかもしれないけれども、雨だとそうですね、行動に制限がかかるかな。傘さしたりとか。だけれども A だから B ってそれって自分のすごい思い込み、これって自分のメンタルが作り上げたものだし、過去の経験で雨が降ったら何かがあるんだなということで作り上げられてしまったフィルターかもしれないですね。そう、私はですね、雨が降ってもね、あんまり何の影響も受けない。そう、皆さん雨の日ってどんな風に過ごしたいですか？雨の日。実は私、雨の日ってお外に出ずにうちで本をずっと読んでいたいです。もう本を読むことが大好き。本を読んでいたいんですよね。だから雨が降るから気持ちが落ち込むっていうよりも、雨が降ったら本を読んでリラックスしたいなっていう人もいるわけですよね。そこの部分のフレーズを変えてみたら面白いなって思うので、その方とは来週コーチングで会うので、ぜひやりましょうねって。で、確かに夏を苦手とする方とか、秋を苦手とする方とか、冬を苦手とする方とかいらっしゃいますよね。私ね、2月3月が案外苦手なんですよ。メンタルが落ちるわけではないですけれども、うち塾じゃないですか。塾の中での行事に追われていたりとか、入試のことがあったりとか、新学期の準備があったりとか、子どもたちにはできるできるできるっていうエネルギーを一緒に作りながらも、自分の心の中では整理しなきゃいけないことがいっぱいあるって。季節の行事によってもこっちの構え方が変わる。その構え方をリラックスして自然体で受け流すのではなくて、クリアできる状況だったらいいですよね。確かにそこもセルフイメージ関係してくると思います。そう、今日の私の髪見てください。雨でしわしわくしゃくしゃ、くせっ気なんです。縮れちゃって。でね、面白いと思うんですけど、鏡でね、見て、これでも整えるんですよ。でね、鏡で見て整えて、まあそんなにおかしくないかと思って、YouTube のこの動画撮影のパソコンの前で見てみると違うんですよね。これだけでも気分って変わりますよね。なんか嫌だわ。いけてないって感じ。だけどね、癖っ気なんですよ。どうしようってどうしようもない。でも、こんな私も自然体でいいなって思えるメンタルになったら楽かな。バシッと決まってる自分も好き。でもぐしゃぐしゃな時もあっていいよねって思える自分のキャパを広げる。これ、面白いと思いません？ここだけがストライクゾーンじゃなくて、ここからここも全部ストライクゾーン。全部ストライクゾーンだったらいいなって思いません？それくらい心の遊び心を持てると楽じゃないかなって思いますね。何を言ってるかって言ったら、そう、セルフイメージの話をしたいんですけど、まとまってないわ今日。こんなまとまってないこともいいか、素のままの私を許してください。
でね、これうさとです。うさと。で、昨日うさとをご紹介させていただきました。うさとって素敵なんですよって。で、このシンプルなの。何袖って言うんだろう。すっごくシンプルです。ポケットもなくて、このままスポンと着れるシンプルな服大好きなんですけど、やっぱりアイリーンが着てる服って高いですよねっていう LINE いただいたんですけど、あなたにとってどの金額が高い金額ですか？それも本当に人それぞれですよね。私にとってうさとのお洋服っていくらくらいかな？ 5、6千円から1万4、5千円くらいじゃないかなって思います。そう。これは本当にシンプルだから一番安い感覚で5、6千円、7、8千円、5、6千円だと思うんですよね。だけどもう何年着てるだろう。傷まない、全然。着心地変わらない。で、これを着てる時の私ってリラックスしてます。とってもリラックスしてます。襟付きの時の私って案外リラックスしてるんだけどカチッとしたようにも見えるので、男性よりも女性って得かなって思うんですよね。お洋服の選び方、それからメイクも色で選んだら自分のセルフイメージって作り変えることできますよね。本当にメイクアップっていうことで自分自身を演出することができますよね。私セルフイメージってもともと持って生まれたものもあるし、自分で過去からの経験で構築したものもあるんだけれども、女優になって自分自身を作ってみるっていうゲームをすることがあるんですね。面白いと思いません？自分自身を作り上げるんです。好ましい自分、どっちの手を挙げたら影にならないんだろう。モンキーになって好ましい自分を作り上げて、そして誰かをイメージしてモデリングって言いますね。そのモデリングした人になりきってみる。あなたは誰になってみたいですか？私ね、オードリー・ヘップバーン大好きなんです。彼女の仕草を真似してみるときの私、買ってきてみます。買ったりしますよね。そうやってモデリングしながら自分を作り上げていくっていうのもとっても面白いなって思います。はい。今日は拙いことをタラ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 って喋りましたけど、こんな日もあっていいかな。そんな私も私。こんな私もぜひ受け入れて許して笑ってくださいね。そしてコメントまたぜひください。皆さんのコメント面白いなって思う。雨が降ったら気分が沈むんですよ。きっとそれもあるけど、雨が降ったら何か楽しいことがあるよねって、こうやってわざと作ってみてもいいかな。あなたにとって雨が降って素敵なことって何ですか？あなたにとって雨が降ったから素敵になることって何ですか？晴れた時の虹かな、それとも雨音かな。リラックスした感じもいいですよね。雨が降ってあなたにとってのプラスのことあったらぜひコメントくださいね。お待ちしてます。ではまた明日もぜひお付き合いください。See you tomorrow. Bye.